おはようございます。のりまるです。今日は2019年4月の29日週明け月曜日ですね。今時刻は朝の10時42分です。大型10連休がスタートして早3日、人によってはね、明日明後日かな、まあ暦通りの方もいらっしゃると思うので、まあ何連休3連休明けて、まあ5連休とかね、そういった人も多いかと思うんですけども、まあ、連休真っ只中っていうところでね、まあ、充実した日々を送っておられるのかと思いますけれども、まあ、相場もね、まあ、今日からまた1週間、まあ、東京市場はお休みですけれども、海外の市場はね、まあ、開いているというところで、まあ、ざっくりとね、まあ、チャート観察をしていきたいと思います。まあ、移動中の、まあ、暇つぶしがてら、まあ、ちょこっとね、聞いてもらったらいいかなというところで、チャートを見ていきたいと思います。よろしくお願いします。ドル円の4時間足ですね。はい。先週末にドンと大きく112円を超えてきたところからドンと売りを伝えて、で結局この112円というところと 111.4 円ですね、ここで最終的にこう、まあ、レンジというかね、まあ、上下にひげを出して終わったっていう、そんなチャートになってますね。そこから今現状でちょっと今陽線が立って上昇していきそうな流れなのかな。これ今10分足ですね。はい。まあ、一旦下に窓を開けて111.5 円、まあ、ここでサポートされて、まあ、直近高値をまあ超えていくのかどうなのかなっていう、まあ、そんな流れになってます。まあね、連休中の暴落に注意しろ注意しろなんて言ってますけども、まあ、結局暴落が起こるときっていうのは、まあ、みんなの安心感を得るチャート上でね、まあ、みんなの幸福感だったり安心感だったり、でそんな流れ、まあ、期待感の上昇っていう流れはまあ必要なわけですよね。下がっていくにしてもどっかでこう足場を作ってぐーっと上昇した後にズドンと下げるというね、まあ、イメージとしては、下落のトレンドが強く発生するっていうところで言うと、こうよくねジャンプに例えられますけども、膝を抱えてぐーっと沈み込んでこうバネでね、こう力を貯めてからドンと動くような、まあ、そういったイメージ、まあ、チャートが強く動いていくときっていうのはね、まあ、そういった流れの方が圧倒的に多いので、まあ、それを踏まえると今現時点からね、ドカンと下がっていくイメージではないですよね。ただ何が起こってもおかしくないと、まあ、それはね、まあ、常にね頭の中に入れておくっていうところと、よいしょ、まあ、何か起こった時にどう対処できるのか、まあ、それがねやっぱすごい大事なことですよね。なので、まあ、何があるかもわからない、日本の市場が閉まっている10連休には、まあ、県に回って様子見に回って、まあ、チャートだけ観察していきましょうよと。チャートを見る分にはね、まあ、ただですし、まあ、チャートから得られる情報っていうのは無限大ですし、ここで得られた情報っていうのはね、まあ、未来のその大型連休だったりね、まあ、不測の時代に備える、まあ、危機管理能力の、まあ、向上にもつながるっていうことですね。うん、まあ、そのところで、まあ、1歩も2歩も3歩も引いて、まあ、チャートを見ていくってことには、まあ、大きな意味があると思うので、まあ、そういった意味合いでね、見ていくのがいいのかなというふうに思います。はい。で今いる位置っていうのがこの日足レベルでこう切り上げてきた流れ、からの、まあ、押し目、ちょうどここで、このフラッシュクラッシュってつけたこの強烈な下落に対してのこういう、まあ、切り上げてきてる流れ、それが、まあ、一旦ここで、まあ、ブレイクしてきたって形ですね。なので、まあ、移動平均線が、まあ、横向きになりつつあるわけですけども、ここの流れで見ると、まあ、4時間足、日足レベルでこうトレンドができてきてると。ここですよね。こんな感じで。ただ、まあ、112はね、相当意識されてるんで、まあ、この辺りは、まあ、売られやすいですよと。で、今いる流れっていうのが、この上昇に対しての、ちょうど 60.8%。これがまあ 111.4 ですね。そのあたりで、まあ、押し目が入ったとすると、まあ、最後ね、直近高値、まあ、112円だったり、112.4 円だったり、そういったところに向けて、まあ、相場が動いていく可能性はあるのかなと。そういったところを踏まえると、まあ、連休中、どうでしょうね。まあ、急騰するような流れがあれば、ドーンとね、下がっていく力にもなるかもしれませんし、結局のところ、まあ、連休はそういった牽制の動きだったりね、様子見のしていく人が増えてくるっていうところで、この先ほど作った
高値というか、すでに挟まれたこういったところでね、レンジ化してくるっていう可能性が、まあ、現時点としては高いのかなというところですね。はい、これはね、正直、まあ、蓋を開けてみないとわからないことですし、これから先の、まあ、連休中に不測の事態が起こる可能性もあるので、まあ、これをまあ狙うかどうかっていうのは、まあ、その先のことですけども、もちろんね、あの100、例えばこの下、サポート、何度も何度も反発するようなことがあれば、まあ、買っていくチャンスはあるでしょうし、まあ、上、まあ、112円、まあ、接近してきた際には、まあ、いい売りのチャンスが来るでしょうし、これは結局高値からのこの戻り売りですよね。まあ、一番大事なのはリスク回避の行動ですよね。まあ、リスク回避イコール、まあ、自分たちができるのは、まあ、損切り設定をしっかりとすると。まあ、そこだけは、まあ、しっかりと取りつつ、まあ、見ていくね、まあ、チャンスがあれば、まあ、チャンスについていくのは、まあ、決して間違ったことではないと思うので、まあ、そこだけはね、まあ、白紙がいないというか。ただそこに対してね、本当に何が起こるか分かんないというところは、もう繰り返しお伝えしたことですけども、まあ、しっかりとね、まあ、見定めておく必要があるということだと思います。今のこのチャートの流れからすると、まあ、こういった動きをね、まあ、取っていく可能性は高いのかなというところがね、まあ、ざっくりともうこのチャートを見た時の、まあ、感想ですね。まあ、日足レベルで、このまあ天井圏、まあ、週足レベルのこの切り下げと、はい、で下からのこの切り上げですね。まあ、持ち合いのような状況が、まあ、この時点でできているのかなと。で、まあ、こういったところが、まあ、大きく次動き出すタイミングっていうのは、まあ、何らかのファンダメンタルの後押しだったりね、例えばこういった、まあ、10連休だったり、まあ、何らかのタイミングっていうところでこういう持ち合いはブレイクしてくるものなので、まあ、そういったところに向けて今、まあ、そのエネルギーを貯める時期に、まあ、入りつつあるのかなっていうところですね。でこれを踏まえると、まあ、これはね、予測の範囲内ですけども、予測の範疇は出ないですけども、例えば6月にまた EU 離脱に向けての、まあ、何らかの決定、確か延期の期限が、まあ、6月だ、確かだと思うんですけども、そういうところでね、また問題の再燃だったりというのが出てくる可能性はありますし、それより前にね、他のその他の問題、例えばドイツ銀行の問題だったりとか、まあ、米中、まあ、貿易戦争の予想だったりとか、まあ、北朝鮮、この間ね、ロシアと初の会談を行ったっていうニュースが流れましたけども、そういったところの問題だったりとか、まあ、何かしらの、まあ、ニュースっていうのを後押しにして、まあ、相場が動いていく可能性はね、まあ、十分考えられるので、そういったところを見定めながら、まあ、ただそこの根底になる部分はね、チャートの流れ、まあ、集団心理っていうところ、まあ、テクニカル的な特徴っていうところを捉えて、まあ、ドル円で言えば、まあ、上がってきたら売るチャンスはないかなってところですね。うん、まあ、そんなところかな。まあ、特にね、まあ、そこまで、まあ、詳しく見てもまあ、仕方ない部分はあるので、まあ、そんなところでね、まあ、連休を満喫しながら、ほんのちょっと、まあ、チャートを見ていって、あ、今どうなってるのかな、あ、まだ動いてないんだ、レンジの中にいるんだな、その程度のね、まあ、観察をしていくと、まあ、連休明け、まあ、平常に戻った際に、まあ、いいトレードにね、まあ、繋がるんじゃないのかなと思うので、まあ、チャートを見るのはね、やっぱりこう、毎日の繰り返しなんで、まあ、流れをつかむ。まあ、朝ごはん食べるとかね、顔を洗うとか歯磨きをするとか、まあ、そういったことと同様のレベルで、まあ、チャートを見るみたいなところをね、まあ、生活に組み込んでいくと、まあ、流れについていきやすいんじゃないのかなといったところで、まあ、今日のチャートの夏終わろうと思います。はい、それではね、まあ、残りの連休有意義にお過ごしください。それではまた更新します。